こんにちは。エルさんと、お久しぶりのルイさんでだよ。レンジ快速、島田ボンボン祭り号。373TS8 が臨時快速になっていました。エルさんさんとルイさんさんがいるわ。いってらっしゃい。チャンネル登録と高評価をお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。